これがダークマター、異物の混ざった空間。ここはてめえの知る場所じゃねえんだよ。俺はアレイスターとの直接交渉権を手に入れる。そのためのピンセットだったが、やっぱ第1位のおめえをぶち殺すのが手っ取り早いみたいだな。この後に及んで数字の順番がそこまで大事か。アレイスターは複数の計画を同時並行で進めてやがる。それらには全てセカンドプランが存在している。俺はお前のセカンドプランなんだよ。